それではキングオブキングス西日本大会第4試合に行きましょう。第4試合のビート DJ パナソニック聞かせてくれ。このビートで戦ってもらう MC を見込みます。先攻、鳥取代表ジェイク。後攻、島根代表コーリー。ジェイク VS コーリーで戦ってもらいます。発祥節3本です。先攻ジェイク、後攻コーリー。発祥節3本、レディーファイト。必然的に鳥取と島根なら3人の代表戦ってことだな。どっちが本当にトップに立つべきか、キングオブキングス教えてくれや。 UMB 来週鳥取に呼んだ。ライブの方はイケてるようだが、あとはバトルから退いてたまに出てくる人にずっと走ってる俺が負けるわけねえな。バトルに帰ってきた3年ぶり。普通のやつなら完全無理。でも頭も心も完全フリー。 MC コーリーマジでワンネンノリだぜ。お前さ、3員上げれてね。俺が上げる3員の1エリア、こいつにぶちかます会心の一撃だ。まずはジェイク1回戦余裕で撃破。それでも輝くマイク右手にはゲリラ。エリアからエリア、つなぐコース2コースオンナイロー。どこに行ったってこいつが商売道具。いえ、何があるかわからねえこの時代。コロナ禍でクラブはどんどんなくなった。それでもペン先があれば俺はどこまでも飛んでいける。レペゼン、レペゼン鳥取代表。でも LA の帽子じゃ本当にないよ。マジでレクリエグエグに返答返してくれよ。それでレクリエーション LA を返答してんの。マジで全然わかんねえこいつのやり方。3位のバトル、3位のバトルじゃねえ、全国決める最強のバトルだろ。全国じゃねえ、その一歩手前、西から吹き荒れるぜ偏西風。いえ、俺がセンスじゃねえ、地道に積み重ねて持ってく全部。神あり好き、神が集う街。あなたはコントのようなラップはできなさそうですが、俺が代わりに砂丘に埋めてあげましょうか。コントのようなラップって何？お前に言っとく、ダフンだ。わけがわからねえけれども、お前に全然足りてねえこと教えてやるよ。最近のバトルマジ飽き飽きしてる。同じようなメンツと同じような大会が増えすぎた。まずはジェイク引きずり下ろす。俺であることを一途に誇る。終了。それではジャッジに入ります。先攻ジェイク、後攻コーリー。もう一度聞かせてください。先攻ジェイク、後攻コーリー。わずかな差ですが、まずはジェイクが1ポイント。さあ、それではジャッジのお二人お願いします。赤がジェイク、青がコーリーです。レディージャッジ。赤赤勝者ジェイク、コーリーに大きな拍手を皆さんお願いします。コーリー、ぜひ皆さんも期待もあると思うんで一言いただけますでしょうか。いや、本当悔しいです。3年目に出てきたんですけど、まあ悔しい以外ないです。本当死に憎しなし、ありがとうございました。いえ、コーリーに大きな拍手をお願いします。いや、素晴らしい戦いでした。